はい、皆様おはこんこん、どうもそうすけです。プロ野球スピリッツ2015山崎康明侍道パート11やっていきたいと思います。でね、今回は8月6日からの3試合また取っていきたいかなと思っております。でね、今回もねカットせずにいろいろ話すこともあるかなということでせずにやっていきたいと思うので早速やっていきたいかなと思います。うん、いやあれですね、今撮ってるのは9月11日の朝なんですけど、今日編集して今日アップする予定なんですけどね。まあもう、プロ野球も佳境に入ってきたということで、ね。まあ阪神、ヤクルトが今同率首位なのかな？うん。まあ阪神惜しかったけどね、もう試合自体は見れなかったんですけど、なんとかこう勝ってほしかったかなっていう部分はあるんですけどね。こう、なんていうのかな、面白いよね、セリーグね、今。パリーグはもうほとんどソフトバンクが優勝を決めようとしてるところですよね。うん。まあ、今後ね、どうなるか楽しみなんですけど。お、初回から。お、登板でしたね。やっていきましょう。まあ、その、野球の話も、いろいろしていきたいなっていう部分あるんですけどね。まあ、コメントでね、メタルギアやってほしいっていうコメントがあって、まあ、僕ね、結構こう、なんていうのかな、ゲームっていうものはしてきたつもりなんですけど、あまりこう、サバゲーみたいな、サバイバルゲームなのかな、そのメタルギアっていうのは、やったことないんですよね、本当に。自分では無縁、自分とは無縁なゲームやってね、なんていうのかな、こう、面白いなって思う部分はあるんですけど、まあ、スネークを使ったのは、スマブラだけっていうか、スマブラのスネークは強かったよね。でもそこのコメントにね、しなくていいですみたいなね、どんぐりさんはしなくていいですっていうコメントが来てて、やっぱりそういうのは待ってないのかなっていう感じで、今ね、チャンネル登録が650人弱ぐらいいるんですけど、どうなんでしょう、ほとんどが野球好きの方ばっかりなのかな、他のゲームをしてもあまり需要がないのかなっていう部分と、何かこう違うものをした方が面白いのかなっていう部分と、まあ2通り今僕の気持ちが揺れててね、まあコメントでね来たってことはある程度してほしいかなっていう、見てくれる方がいるっていうのはねありがたいんですけど、どうしてもね、その、なんていうのかな、少しでもね、やったことあるようなゲームであればね、やれたいなと思うんですけど、全く関わったことがないゲームだから、ファル？あぶね。どうなんかな、見てる方もね、そんなグダグダプレーを見せられてもね、つまんないでしょうしね、よしな、そう。だからね、まあ、ぼちぼち考えていきたいかなと、思います。まあ、どうなんでしょうね。そういうコメントをいただけるっていうのはね、ものすごくありがたいんですよ、正直。幅が広がるというか。まあ、プロスピの企画ばっかりをね、お願いされるのも嬉しいんですけど、最近はちょっとリクエストやんだかな。まあ、僕がね、アホみたいにリクエスト溜まってるってことをよく動画で言ってるので、今言ってもまあしょうがないかなって思ってる部分なのか、それともこの前紹介してね、あれやってほしいこれやってほしいっていうのをまあある程度聞いて、ああ自分してほしいものがあるわと思ってくれてるのか、それとも僕に飽きたのか、まあどれかですけど、まあね、視聴回数とかもね、まあ変わりなく右肩上がりに上っていってくれてるのでね、ありがたいなっていうことで。まあ僕はね、どっちかといえばポジティブシンキングなタイプなので、大体のことをプラス思考で考えるんでね、まあ、そういう時もあればそういう時もあるみたいな感じで、まあ楽しくやっていけたらなと思ってます。でもあれよあれよという間に650人ぐらいは行きそうでね、まあ10月、11月ぐらいには1000人ぐらいに行くのかなって思うと、すごいなって思いますね。今、ふとこう考えたんですけどね。だって4月とか、100人も行ってなかったからね。100人どころか50人すら行ってなかったんじゃないかな。そう思うとやっぱりこう、
伸びてきたのかなっていう部分はありますよね。まあ地道ですけどね、有名な人はもうガバガバガって上がる方はいっぱいいるんでね、それに比べたらそれはもう右肩上がりにもこうね、こう緩やかなんでしょうけど、僕からしたらね、もう生活の一部になってるんでね、まあそれがこうやって少しずつこう結果が出てくれるのを目の前にできるっていうのはまあ楽しいですよね。だってほら、って言われても分かんないでしょうけど、今はね、あんまり暇な時間がないんですよ、正直。毎日ね、家でゴロゴロとかはなくて、まあ、とりあえず家帰ってきて暇やったら、YouTube やってるみたいな、動画撮ってる、動画編集してるってことが多いんですけど、ふとね、暇な時間って昔何してたやろって思うことがあってね、まあ、暇な時間がないぐらい遊んでバイトしたりしてたんでしょうけど、大学生時代ね。にしても暇な時間多分あったと思うんですけどね。いや、そう考えると、こう、ちょっと無駄な時間を過ごしてきたのかなと。やっとけばよかったなって思う部分はあるんですけど。ね。もっと早くからやっとけば何かまた違うことが起こったかもしれないけどね。まあ、言ってもしょうがないんでね。皆さんは何してるんですかね。よくこう、やっぱりこう、なんていうのかな。新しく初めて会った人がと喋ってる時に暇なき何してるみたいな話になるじゃないですか。なんかこう、なんていうのかな、自分からこう YouTube してるよみたいなこと言うのはなんか恥ずかしいよね、ちょっとね。恥ずかしいというか、僕はね、あの、多分やってる方で友達とかに全部知らせてるよみたいな人もいると思うんですけど、僕に誰一人教えてないですからね。なんかそれでね、チャンネル登録増えられてもなんかこう実力じゃない感じがしてね、面白くないなっていうことで、まあ、数人しかほとんど知らないですね。本当に数人、5人いるかいないかぐらいですかね、やってるの知って。まあもしかしたらね、友達が見てくれてるかもしれませんけど、まあ、そう思うとね、面白いよね。こう、全然知らない方がね、そうやって見てくれるっていうことができるのって、これぐらいしかないですからね。テレビに出るぐらい、あとは、本当に。こんなことなかなか難しいからね、テレビにポンって出ることなんてね。そう思うとすごいですよね。あと今では YouTuber の方々がね、テレビに出たりする時代ですからね。あと、なんか、YouTube が有料化するみたいな、ニコニコ動画と同じような感じですよね。まあその会員をになればいいやつが見れるとか。ほらたまにね、 YouTube で見てもこれは有料ですみたいな、掲示板というか、こう映画とかでもこれは有料ですみたいな。あれって何なんでしょうね。 YouTube ってそんな金払えるシステムなんてあるんですかね。やってるのに何も知らないっていうね。いらない。そう思うとこう面白いよね、 YouTube っていうのもね、まあ、作った人がすごいんでしょうけどね。こういう動画システムを作るっていうのがまず大変だよね、正直。なんていうのかな、そのやるっていうのは簡単なんでしょうけど、そのもの本元を作るっていうのが一番難しいんでしょうね。だってパソコン作る人とかちょっと考えられないもんね。同じ人間が作ってると思ったらちょっとびっくりするよね、本当に。使うのは簡単だけど作るのは難しいよね、本当。だってふと考えますもん、こんなゲームとか、パソコンとかどうやってったら作れんのかなみたいな。だって自分がどう頭を働かしても作れないですからね。そう思うと本物を作れる方っていうのはすごいよね。なんかなかなかこう勝ってても登板がなかったりとかが多いですね。まああれだね、ポンポンポンっていう動画はなかなか作れないのかなって感じはしますけど、ちょっと長くなっちゃうことが多いんでね。まあたまにはこう15分ぐらいで収めたいかなっていうこともあるんですけど、編集しちゃうとね、それこそ10分満たない9分とか8分ぐらいになってね、ほとんど喋ることもなく終わっちゃうので、2つね、あと2つやってる企画はどっちもバッター操作なので、こう雑談的なことができないんですよね、正直。だからこうピッチャー操作でね、なんとかやっていきたいなってことなんですけど、なんかこう優勝とも無縁やし、かといって登板が多いわけでもないし、ちょっとこうね、
選手自体はものすごくいい選手なんですけど、ちょっとこう企画としては面白みがないというかね。うん。あとこう、栄冠ナインはちょうど今、春の甲子園優勝したところ、昨日かな？が、アップできたのかな？うん。栄冠ナインは結構反響が大きいですね。まあ、やっぱりこう、なんていうのかな、ビッグネームですし、まあ、それなりに見てもらえるのかなっていう期待感はありましたけど、思った以上にこう見られてるのかなと思ってね、嬉しいかな。だって、最近のゲームならね、まあなんとなくわかりますよ。最近出たゲームを、見てもらえるってのはわかるんですけど、ね、2014年、今から1年前、もう下手しいもう少しは2年前ぐらいになるようなゲームをね、見てもらえるってことは、やっぱりどれだけこう有名どころとか、うん、面白いゲームなんやろうなって思う部分がね、やっぱりありますよね。うん。飽きさせないよね。だって毎年違う選手入ってくるもんね。それもランダムで入ってくるってとこら辺がいいよね。こう強くなってある程度こう読めるっていうわけじゃなくて、どんだけ強くなろうとね、いい選手が入るだろう、入れなかろうが運だからね。またそれがいいよね。うん。人を引きつけるというか。パチンコとかもそうなんだろうね。運ってとこがまたいいんだろうね。確実になんかやれるとか、そんなんや、じゃないからこそこう人を魅了するのかなって思ったり。僕はあまり賭け事しないんですけどね。うん、賭け事って言ったらボウリングしかしてなかったですね。まあボウリングは本当に、大学生はずーっとボウリング行ってましたね。今思うと本当に毎日のようにアホみたいにね。うん。まあ特技何ですかって聞かれたらもうボウリングって答えるぐらいは、なりましたね。本当に。一番調子いい時は、阿部220とか言ってましたからね。うん、一日。ほら、ラウガンが一時期、まあ知ってる方いるかな？投げ放題とかなって何ゲームでも投げれるみたいな時期があったんですよ。今はちょっと変わってきてますけど、その時で、ね、20ゲームぐらいして阿部220みたいな時があった時はね、本当にこうボウリング面白かったな。今はね、そんなに出ないと思いますけど。うん。まあ、それぐらいね、ボウリングは極めましたね。大学時代。一番何したかって言ったらボウリングかテニスかどっちかでしょうさあ、そして坂本、この打席でホームランを放てば、今シーね。うん。まあ、ズン最1近本、は本当2桁へ乗せるにことになね、りま働き出して YouTube もやり出すと、やる時間がね、なくなってきちゃってますよね、本当に。うん。なんかこう寂しいのかなと。ボウリングが楽しいというよりも、こう、あの場が楽しいというかね、みんなとワイワイガヤガヤできるっていうのがまたいいですよね。うん。さあ、三振や。えい、変化球ラッ空振り、キー。ツーアウトになっています。ホールド結構、バッ一ターは4番、番阿部、抑えの動画で一番ツーホアウールトドランつナーありけませてん。るんじゃないかな。もしこそ抑えたらの話インですコーけス決ど。まっています。阿部ちゃんもやっぱり絶好調やったら結構怖い存在だよね。おワラッンボールキー。ツーストライクです。なんか嫉妬多いね、今日。久しぶりだからか高め見な。送っています。うん。ここは動画次撮るののが久ししぶっかりでり見す極ね、めちょたっいでとすね。ね。なるほど。よし。変化球でも空やっ振り、ぱり打たれないよね、スリーなアウかなト、チか。ェンジ。本当に。これで勝ってくれるとありがたいけど。まあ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 。大体こう山崎君が勝出る敗とつかホールず、ドをこのつゲーくムと大引き体分け同となっ点てでしま終わいるまよした。ね。うん。まあでもいい感じで、いい感覚でこう2試合投げれさせてくれたのかなっていう感じはしますけどね。うん。いやー。お、そろそろスピンが取れるんじゃないかな。46アウト。連続無失点。いや、だいぶこう無失点の期間を多く作れてるのかなと。ただ結局そんなに失点してないよね。うん。1試合目ぐらいしか印象に残ってないんですけどね。さあ、なんか能力上げよう。スピンいいよね。スピンにしよっか。球持ちもいいよね。球持ちにしよっか。これにしよう。こう、球種。ストレートの球を上げてほしいっていうコメントよくいただくので、また球威を高めていきたいかなと思います。じゃあね、3試合目まで取っていきたいと思います。相澤もやっぱりいい能力だよね。うん。まあ、その山田君はもうトリプルスリーを決めた、ほぼ決めたっていうことでね。昨日も34号打って、もうダントツだよね。ホームランランキングはね。もう、すごいよね。セリーグは山田の時代ですよね。
だって、もしかしたら三冠王もありえますよね。打点も2位ぐらいしか変わんないし、昨日畠山ももし打点上げてなかったら、1ぐらいしか変わんないよね。1、2位ぐらいしか。打率もほとんど川端と変わんないですしね。本当に、こう、山田くんの時代が来てますよね、今ね。なんか嬉しいですね。こう、近くの履正社高校の選手がこうやって活躍してるところが見れると僕は嬉しいですけどね。お、来たよ、3試合目。いい感じで登板させてもらいましたね。なんやかんやの20セーブですね。さあ、21セーブ目つけましょう。いや、山田君にはもうこれからもね、本当に日本代表の1番、3番打てるバッターに、いいよね。1番山田、3番柳田とか最高だよね、打順的にはね。さあ、低め。ちょっと低すぎたかな。9位 C あるストレートはなかなかこういいんじゃないかな。ね、ファールになるよね。チェンジアップで。引くよ、多分。ああ、ラッキー。いやー、失投が多いね、今日ね。ピシッといきたいね。サリオも絶不調やと、こう、やっぱり元気ないね。能力に張りがないよね。ナイスボール。いいね、その球の速さは。ツーシーム。簡単には攻略できないでしょうね。よし、ナイスボール。そうですね。それでもなんとかして得点までこぎつけたい。スローカーブ。低めは外れました。さあ、ツーシームかな。高めから落としてみよう。インサイド落ちました。ファールか。そうやな、ナックル。これが6球目。打ちました。おお、危ねえ。またファウル。さあ、ツーシーム外角からいけ。ボールになります。スリーボールツーストライク。もう一つの方のツーシームかな。なかなかこう粘ってくるね。ストレートでタイミングが早いってことは、スローカーブやったらもっとタイミングが早くなるんじゃない。バッターは何を待っているか。うまいこと同じところにファール打つね。これでしょう。いけ。ナイスボール。最高ですね。迷った時のツーシームですよね。ツーシームファースト、かっこいいね。すごい。タイミング合ってなさそう。もう一球いきましょう。点差をわずかに。この打席からチャンスが生まれるかもしれません。いや、さすがにこの、おっと、打ちました。いい打球だ。危ねえ。ホームランじゃなくてよかった。さすがにあんだけ失投投げてたら、それはいつか打たれますよね。お、新井さん、ちょうど比較同士がこうやって戦えるっていうのはいいですね。そうだよ、新井さんストレート系苦手だけど、僕はね、ストレート系を苦手なくじゃなくしましたからね。よし、ちょっとよ。 OK。 僕もあの中心部インコースに来たらサードゴロとかセカンドゴロ打ちそう。よし、今日もしっかり3試合連続でね、無失点を貫けてよかったなと思います。どうでしょう、シーズン通して30セーブは超えたいかな。できればその山崎くんが今持っているセーブ数に並びたいかな。30ちょっとぐらい、34ぐらいかなね。それぐらいにいけると嬉しいかなと思います。よし、まあ、いい感覚で6日から始めて14日で取り終えれるっていうのは、まあ、いい感覚で投げさせてもらったのかなっていう感じがしますね。ということでね、次回は8月15日からまたね、やっていきたいかなと思います。まああと1ヶ月ちょっとだよね。まあちょっと CS 出るのはベイスターズ難しいのかな。全然ね、ありえないことはないですけど、もうここから連勝街道に登らないとなかなか難しいのかなっていう気がします。ということでね、今回はこれぐらいで終わりたいと思います。それではね、ご視聴ありがとうございました。また次回も見ていただけたらと思います。それではね、そうすけでした。さようなら。